俳優の吉高由里子さんが、真宙、後の紫式部、役で主演する NHK 大河ドラマ、光る君への5月5日の放送に期待が高まっている。同日の放送は第18回、キロ、予告では、過去に結ばれたものの、今は、離れ離れ、になっている吉高さん演じる真宙と、柄本佑さん演じる道長が、二人が結ばれた、海底のような場所ですれ違うシーンが映し出された。真宙と道長は幼い頃、互いに素性を隠しながら打ち解け、心を寄せ合う中に、真宙の母を殺したのが道長の兄という事実がありがならも、海底で結ばれ、濃厚で美しいラブシーンが書かれた。今では道長には、二人の妻がおり、真宙とは、ソウルメイト、という位置づけ。しかし、第16回で倒れた真宙を道長が看病する姿が書かれていた。SNS では、あの海底で道長と真宙が会っているかのようなシーンが。これは新たなシーンでしょうか？それとも過去のシーンの回想。海底再び、なぜそういう運びになったのかワクワク。どうか悲しい相引きにはなりませんように。来週2人は再会するのに1ドルかけるは、廃屋で2人再会。といった予想する声が上がった。